声援お手拍子よろしくお願いします。我はと変わったの世界から己が立ち止まるな。答えにたどり着くその時まで抗え戦え進み続けろ。この世界で今でも我らは声を鳴らす。息は失ったこの追憶を何人たりとも否定はさせない。アンさん、ありがとうございました。ありがとうございました。